からいただきます。誰が宇宙で。はい、どうぞ。ありがとうございました。いっぱいいっぱいほらほらおなんか言わない鴨肉ジャーキーですってまあありがとうございましたいっぱいケンちゃんケンちゃんケンちゃん何してんだかケンちゃん